はい、ということで今回もマイスの裸パート8やっていこうと思います。で今回ちょっとまあ企画をまあ変えまして、僕ちょっともうすぐ歯のまあ抜歯というか4本抜かないといけないんです、矯正中で。でちょっとそうなったら多分また好きなもんあんまり食えなくなるというか、硬いものがあんまり食えないんで、ちょっと今日はもう爆買いしちゃいました。もう好きなものをね、とりあえずネギシブラッキー弁当っていう一番僕好きなカルビなんですけど、これをちょっと買ってきました。うわ、ちょっともうやばいっす、めっちゃうまいですけど、これで、さっき紹介しちゃいますね。今から実は企画会議がありまして、でいつもまあスタバで、僕こんだけ飲まないんです、さすがに、ホワイトモカをまあ差し入れというか、企画会議の人と一緒に飲む、まあマルポコのチームですね、マルポコのチーム飲もうと思って、まあ、頼んだんですけど、僕が一番好きなやつはこれですね、抹茶クリームフラペチーノ。もう大好物です、これが。まあ、ノーマルが一番好きなんですよ。ノーマルというか、なんか何も入ってない。チョコチップとかも、なんかおすすめされたんですけど、個人的に飲んでみた結果、抹茶クリームが一番美味しかったなっていう感じです、僕の中で。で、今回ちょっとまあ一人のように見えるんですけど、隣には、ヒカルが、います。だから多分、絶対あかん、それは。もうね、それをした時の、多分再生回数の減り方とか、トークのもたなさが、関係ない。いや、関係あるね。俺だって前、結構コメント欄俺見とうから、自分のサブちゃんの。でそこで書かれとんのが、やっぱその、ほぼネクメンバーとか、そういう、俺は身内周りのやつ絡んどん時に俺が一番いいっていう、ソロを求められてないっていうのがあるから、画角には俺しかちょっと今回映んないですけど、多分、最終ね、ヒカルが、まあ、ヒカルのやつもあるね、これ、ホワイトモカ。映ってくれるんかなっていう、ちょっと期待してますけど、ね。今忙しい。今忙しい、ね。マイさん何しとると思うか、俺。いや、教えない。教えた、教えるか、うん、芸能人と LINE。え？芸能人と LINE。それ嘘や。いや、マジ。でも、花村くんと違う。もうその、表にまだ出してない人やな。え？芸能人と LINE しとるから、マイさん、もう忙しいね。あの、一般人から成り上がりの、嘘、水流中学校卒業の、それって、YouTuber。芸能人今 LINE 中やから、もうお前さ、そんなところじゃないねん、もうそのスタバとかもそんなところじゃないねん。え、それって俺も知らん人な。あ、言ってないな、誰もまだ。え、ほんま今日始まったばっかりやし。それどういう繋がりねん、それって。まあそれは言えんな。人には とんでもない爆弾ニュース、これは再生数上がるぞ。人にはね、やっぱね、言えないことなんか一つや二つあるでしょ。これタイトルどうやってつけようか迷うわ。なんか俺はその歯を4本抜くから、それでいいやん、好きなもん、自分の好きなもん紹介して爆食いするみたいなやつを考えとったけど、ちょっとこれ恐ろしいな、それは。ちょっといや、誰が言ってないか、芸能人なんて無限におるやんか、そんな。やばい人も、でも多分もうやばい人やと思う。おもれば結構やばいと思う。小物みたいなのもおるやん。ちょっと食べます、いただきます。うまっ。ちょっと待ってよ。ネギシ、牛タン弁当が多分一番有名なんですけど、ブラッキー弁当ほんと食ってほしい一回。これはあの、ヒカルからしかも紹介というか、これがうまいって言われて買って、もうずっと俺これしか頼んでないですから最近、ネギシを。それくらいなんか味がめっちゃ濃いんですよ、カルビ。で、喋りながらトークするのめっちゃむずくない？なんか慣れとうからすごいな。分からんけど、それはめっちゃむずい。だから正直週1取るなんて余裕じゃないって思っとるよ、俺は。みんなやっぱその週1大変そうにしとるけど、俺からしたら週1取るなんて、まあ別に余裕の余裕は、正直なところ。まあ確かに。ちなみにサブちゃんで最近あのランキング1位やったのが、なんとあのティファニーのネックレス磨くっていう30分のサブちゃんが一番ランキング1位っていう、ランキング1位取りこうかな、サブちゃんで。じゃあ俺もう一回
まあ、正直もう、まあ、再生数は俺も取ろうと思ったら、まあでもサブちゃんのお光がメインなんかやる必要もないっていうのはあるやん。ない正直だってメインが一番大事だからさ俺ら。確かにメインも忙しいから。忙しい。あと今俺最近ツイキャスでハマっとるから、なんかその YouTube やっとったと思うけど、うん、再生回数ってやっぱ希少度も大事だから、要は1ヶ月間めっちゃ活動して1ヶ月間休む、1ヶ月間活動するって思ったら1ヶ月間の再生数の伸び方すごいじゃない。でもやっぱその毎日と人間とたまにしか出へん人間って全然違うか ら、 だから俺がサブチャンに出すぎたらメインの再生数落ちたりすると思う。これが一番良くない。そこもやっぱそこでもったいないなと思うか ら、 だからサブチャンにはあんま出ずに、まあ やろっかなみたいな、うん、YouTube 上に出すぎたら、ね、視聴者がどれ見ればいいか分からへんし分散するやん絶対、うん、そうそう。だからそれはやっぱ嫌やなと思う。確かに。だから一応サブちゃんも最近なんですけど、本当に21時で一応毎日更新っていうのを目標というか、まあそれは結構徹底してやろうかなと思ってて、だから一応まあ月木が、だからスマブラとかさ声だけとかの方がいいかなみたいな、うん、まあ、あとはもう俺ツイキャス最近結構頻繁にしとるから。確かに。キャスの結構ツイキャスだけで2時間とかするからさ、すごい普通に。マジですごい。そう考えたら確かめっちゃ楽やな俺ら。いや全然8分やなこれ。楽やん。そんなやろうと思ったら別に8分なんて余裕やだね俺。確かに。この漬物めっちゃうまい。ちなみにおネギすの週1回やから、しかも再生取りやすいと思うんな。うん、これが毎日やったら再生数どんどん押していくと思うんだ。でも1回や週、まあ、余裕やな。まあでもいいあれなんじゃない、みんながサブちゃんやって、まあ、動画を撮るっていうのは。確かに今までなかったから。だってみんなサブちゃん、まあロケマさんのやつは俺こうやっとうけど、ヒカルは基本おらへんもんな、個人個人のやつも。あんまおらんな。まああんまりも別に出んでもいいかなっていうのもあるやん、うん、だって出たところ意味ないしさ。確かに。まあで僕はやっぱ光兄弟にそこはちょっと声だけでも使っていこうかなって。光の力声だけで最初伸びんやろ絶対。いや内容が結局光がおることでちょっとトークが面白いっていう、その前の裸パート2で俺それコメント欄に見とこうかな。一人のトークの時の俺はクソもんなかったけど、そっから後半に光が入ってトークしたらやっぱ面白かったみたいな。やっぱそのトークの中身大事だからな。後伸びってあるからさ。そうトークの安定感というか、でも結局内容を見とうから中身やるかったら伸びひん。あ伸びへん、マジで。サムネだけやったら伸びへんから、そこはやっぱりクオリティの最低保証。でもあんまりうまへんことだと思うな。同じようなサムネって伸びへんになっていくし、とか、うん、そこも大事やな、まず。まあ、最初俺は、まあ、共同ドライブとか二人でそういうのしたいなと思ったもんな。いや俺はしたくないな。それ無能力すごいかな。なんかそれ普通にさ、どっか移動しとうときにそれ取ればいいやん。そのためだけにわざわざ車とかだるすぎるから、そう普通になんか普段の移動中とかにお前が運転すればだけの話で、それはそうやな、それは確かに。そこは絶対やな。うん、さすがにな。ロケはちょっとしんどい、うん、マジでうまいと、このネギ汁。でもやっぱこうな、そのここまで来て、まあ、俺も半分は芸能人みたいなもんなんやけど、やっぱ芸能人の人と関わるときってちょっとやっぱなんか一個身構えるな今でも。やっぱちょっと違うやん、うん、なんか、まあ、事務所とかも、まあそうそう事務所もあるし、まあなんかちょっとな不思議な感覚ではあるよな。テレビの世界で見とった人と普通にこう関わるっていう、まあ、それってほんまの意味で YouTube 上でめちゃくちゃ仲いい芸能人で、うん、まあ花村くんとか手越くん、手越くんとか。でも最近テレビ出てないよ、うん、だからその現役でテレビ出とる人って言ったら、でももろにテレビ出まくっとる人ってまだおらへんよ。確かに。宮迫さんとか出とったけど、めっちゃ今もろに出とる、うん、ほんま の、まあそのタレントみたいな人と関わってないよまだ俺。えってことはそういうレベルの人と今。まあそれはちょっと言いません。あれさ、それはちょっとねシークレットで。もう確定やんそれ。そんなん確定だって。それは違うって言うもんな。俺おらへんやけど何人か、俺何人かおらへんやけど、そのガチガチもバリバリでテレビ出とる人と、うん、でもやっぱ動画ってなったらむずいな。動画出せへんし、なんか名前も出しづらいし。まあまあまあ結局な。いやめっちゃ気になるな、うん、これその人だとほんまに普通に、まあ、何ラファさんの動画撮っとうみたいな感じで動画撮れたら最高
やなと思うで、いずれは。それ目標の一つ。もうそれはやばいな。そうそう、しかも芸能人の人ってやっぱスキルあるやん。スキルある。やっぱ喋るもうまいし、なんていうか、まあ、単純に見た目がいいし、うん、華やかや。そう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 、オーラを持ってる。名前の力もあるやん、うん、だからほんまはそのラファさんとかその何準レギュラーみたいな感じで出たら最強やけどな。最強すぎる。それは、うん、それは最終目標やな俺の。それはやばい。最終目標の一つでも、そういけると思うね、正直なところ。まあほんまに仲良くなってその事務所も OK してくれたらその関係じゃ成り立つよな。結局向こうにメリットがあるってなったら出るやん。確かに。なんかそこまで行きたいなとは思うけどな。やっぱマジ気になる。それはもう後では押してくれるやん、もちろん。いや、ちょっと教えん方がいいな。別に俺がさ、口が硬いのは有名やん。興奮して寝れへんなるからやめた方がいいと思う、多分それは。え、これちなみに最後のこの卵を使って最後かき込むって、これ最強っす。ネギシーだからほんまに全部がもういいんですよね。最後のこの卵もうまいし、これも残ってるんですけど、これもうまいんですよ、最後まで。ネギシーを救いたい。いや、ネギシーはもう多分救われてます。ネギシーほど、いやマジで俺ウーバーで言いたいのが、ネギシーほど安定感のあるウーバーイーツでの食事を提供してくれるとこは俺は本当にないと思ってます、マジで。ネギシークラスでもやっぱコロナで打撃受けたよな。いや受けとうと思う。でもネギシは本当に俺の中でも一番と言っても過言ではないぐらいの、まあ、強さを誇っとるの俺の中で。俺の定食頼むランキング、もうご飯食いたくなったネギシっていうのが安定ですね。しかも早いっていう、早いしうまい。何個かあるんですよね、やっぱその結構定期的に食っちゃうやつ。それの一つネギシですね、マジで。うまっ。だからネギシ本当に面白い。店舗で売った方はもちろんうまいんですけど、ウーバーでもマジでその、なんていうかな、安定してます。結構当たり外れが多い時ある、多いというか、あこれめっちゃうまいけどあれこの日あんまり違うなっていう店ってやっぱあるんですよ、どうしても。でもネギシそれが本当にない、マジでうまい。だから超おすすめですね、俺の中で。食ったことない人はぜひ食ってほしいな、これ。やっぱそのサブちゃんの後ネタに関してはなんか結構前のハイブランドのやつも再生数とか評価自体は良かったんですけど、なんかあれを続けるっていうのはもうどんどん多分落ちていくし、もうほんまただの自慢みたいな。なんかまあ欲しいのないんですよ、ぶっちゃけ。最近ちょっと行ったんですよ、ハイブランドに。でも欲しいのなくて、でそれで無理に絶対違うなと思ったんで、ちょっともう今日はこういう感じにしましたね。ちょっと待って、食いたい最後まで。うまっ。から多分その多分芸能人の方にまあやり取りしてるっていう、もうそれがちょっと頭から離れへんな俺は今。気になりすぎて。まあ俺ももう芸能人みたいなもんだよな、半分な。いやもう芸能人にはどう見ても、どう見てもというか、もうその知名度からもうすぐ多分阿久津さんが参られたわ。阿久津さんが、阿久津さん来ました。阿久津城が参られたわ。で前6月の動画に出て阿久津さんやっぱすごい評価取っとったから、すごかったな、高評価も。まあ気象度の法則よ、この方から。うん、まあだから店長昔俺のチャンネルでめっちゃ猛威振っとった時、うん、あの時って俺のチャンネルでしか店長見れへんかったから最強だったけど、うん、今 YouTube チャンネル作って店長の価値がちょっとだけ落ちたっていう。まあこれってもう誰にでも当てはまることやからな。うん、やっぱ人ってやっぱ見慣れたらなんだろうな、刺激が足りんだね。ごちそうさまでした、めっちゃうまい。たまにしか見えへんっていうの大事だと思うわ。まあでも頻度は結構マジで大事だと思う。 YouTube ってだから多くの人が毎日出したりとか出すから、だから飽きられていくやろなって思うやん。確かに。たまにしか見えへん人って飽きへん、たまにしか見れへんから、それってあると思うな。マジでうまかった。いいです、こんな感じでいつも俺ほんと全部なんか大盛り頼んだ時もあるでしょ、ほんとにめっちゃ腹減ったら。今日はちょっと違うかったんですけど、
で、まあ、このスープですね。このスープもめっちゃうまい。あ、ちなみに本当にもうすぐこの上の給食拡大装置僕ら二人とも外します。どっか言ったかな。これによってもうちょっと多分大食いの素晴らしい速さとかちょっと上がるかなって思ってるぐらい、やっぱその噛んだ時に結構はさかるんですよね、この上側の装置のところに。それがめっちゃ楽しみで、今からその歯の抜歯の前にそれ外して、でその後歯の抜歯もう予約したんですけど、それちょっとね、これはちょっとまあどんな感じなのか、健康な方はやっぱ抜くんでちょっと不安なんですけど、頑張ろうかなっていう。いただきます。これもあ落ち着く。これこれネギとかめっちゃうまいんですけど、歯にめっちゃこの装置多分やった人は分かるんですけど、めっちゃねなんかはさかるんですよね、上の装置のとこに。それがもうやっぱ嫌なんですよ。でもやっぱうまい。食会議はもうすぐ、もうあとちょっとで多分全員来ます、ね、じゃあ最後これ食べたいと思います。もうちょっと時間が時間なんで、あ、パクさんが多分来てくれましたね。この抹茶がね、マジでうまい。まあ、撮影ですか。この抹茶クリームのスタバの好き度俺半端ないですね、マジで。もうこれ一択ぐらい。まあでも最近ホワイトモカホワイトモカも光の影響で結構好きになってきたんですけど、でもやっぱ俺はこれっすね。ホワイトモカ甘すぎんねん。なんかちょうどいいし、さっぱりするとかもうほんとにうまい。いただきます。砂糖の塊みたいな味するもんな。うまっ。しばらく飲むやめようと思ったもん俺。え、今日飲まへんの。俺水にしようと思って。あ、まあでも矯正の時になんかちょっと言っとったもんな先生が。虫歯できたらあかんから、矯正中に虫歯できたら結構やっぱ良くないみたいな。あ、そのままです。おさん今日あれですね、全身白なんですね。さ、左軽く白いの着ていく。いいっすね。あれさ、顔が綺麗って言いますね。あ、白の方がいいんですかね。あんま白着ないんだけど、私明るく見えるかもね、白の方が。うん、やっぱ黒着がちやけど白もいいんやけど、やっぱ白ってあんま汚したりとかしたらショックやから、ちょっと白着にくいっていうのやっぱあるな俺。めっちゃうまい抹茶クリーム。あ、ちなみにこのリザードのこの半袖めっちゃ気に入ってます俺。このなんかマットロゴみたいな、この黒の全身黒なんですけど、ちょっとワンポイントでこのリザードのこのこれが入ってるっていう、これめっちゃかっこいいなと思ってて、 T シャツはマジです最近これお気に入りですね僕は。この真ん中のやつもいいんですけど、これ結構多いかもしれない俺着てること。あとやっぱりあの犬巻トゲのこのやつも結構着ますね。あれかっこいいし着やすいし、薄いから夏でも全然いけるんじゃない。楽やな。うん、でうまい。完売で、え、半袖の T シャツ完売で。そうっすよね。そうそう、納品が遅れてるって。どれっすか。半袖すごい人気だ。ええー、これめっちゃいいっすもん。そんな人気ない。でもデザインがやっぱいいと思う。このワンポイントとか。ここも、そうです、ここもある。そういえばほらここのそんな人気なんや。てか普通にオンデイズのメガネもソールドアウトやしさ。そうなんですよね。ずっとサイトがずっと完売で。すごいな。全然見れない。私とかも見れない。俺らも手に入らないやつあるもんな。たまにあります。そうあります。全然あります。今 G ジャンとかも待ちだし、悲観の影響力今どんどん上がってますよね。ハンバーグすごかった。ハンバーグすごかった。ハンバーグもちょっと株がねストップだから。ハンバーグしようってなろうかな。リアルハンバーグしよう。リアルハンバーグしようって名乗るべきかもしれない。よかったね。よかったですね。そういえば阿久津さん、あの前
ロケマさんのチャンネル出演、チャンネルというか動画に出たじゃないですか、はい、めっちゃ反響大きかったですね。え、ほんと？はい、コメント欄にやっぱアクスさんいてほしいみたいな、ほんとめっちゃ多かったです。アクスポール、はい、あ、でもたまにしか出ない。まあそこはそうですね。ロケマさんと、マエさんが、なんだっけ、ロケマエコンビだっけが、はい、いいよね、やっぱり、ね、アクスさんがいたおかげでツッコミが、加わったって書いてました。僕ら二人じゃツッコミいないんで、もう天然が渋滞してるっていう。すごいね、でもね。でもなんか俺は、うん、まあ基本俺ですけど、あれ、あのポジションって、うん、その名人とかやってみたらどうなんかなと思っちゃいますけどね。名人、だから名人あんま喋んないじゃないですか。でもまあ名人も食えることは食えるじゃないですか、最後。そうね。え、行ったらたまには。行ったら一回次、うん、まずじゃあ名人と一回クッキングしてるんで、言ってみようかなと思って。うん、どうなるんやろと思って。そしたら前作の株上がっちゃうだけじゃん。いやでも名人もしかしたら頑張るかもしれないじゃないですか。名人もちょっと頑張ってみてみたいな、カメラマンみたいな。名人変わったもん、すごい。いや名人変わりましたね。変わった、マジで。本当になんか笑顔も増えたし、感情が豊かになりましたね。なった圧倒的になった、すごいわ、うん、やっぱ彼女の力でかいんやなっていう。いや、いい彼女に。まあいい彼女ですね、本当に。ということで、もう尺もね取りすぎたのと、あれっす、もう本当に多分企画会議のチームがもうすぐ来るんで、そろそろちょっと全部完食は、まあ、これだけしか完食してないんですけど、抹茶クリームマジでうまいっていうのと、まあ、ネギしか本当にうますぎるっていう。まだもしこの企画が反応良ければ、こういうなんか俺がほんまに好きなハマってるものとか、もう美味しかったやつちょっとまあ動画で取り上げたいなっていう思います。マジでうまいです、この2つは。ちょっと食べたことない抹茶クリームだから、マジ飲んだことない人は飲んでみてほしい。このバランスの良さとか、この甘さが、まあ甘いけどちょっと抹茶で中和されとる感じとか、ほんま最高だから。あと なんか、まあ、緑髪ちょっとしてたんで、緑が好きになったのもあるかもしれない。ちょっと、いや靴とかも緑買ったし、緑に目が行きがちなんですよ最近。もう緑髪終わったんですけど、やっぱ今季の流行りがなんか緑らしくて、結構だから緑がワンポイントで入ったやつとか、うん、もしまたなんかそれも服とかでいいなと思って買ったら紹介しようかなっていうのは思います。あと僕のサブチャンに関しては、基本僕一人で出るというかは、多分ホームディクのメンバー、まあ、光、佐々木さん、ロケマさん、名人、誰か横につけながらちょっとサポートしてもらいながらちょっとやろうかなと思ってるんで、まあそれもまた含めて楽しみにしてほしいなと思います。思います。ということで終わり。